漆黒の薄黒みかり。みんながひらめいた。今日の企画はナンバーワンエモすぎるアニメ選手権。懐かしい、はい、まあ、どっちでもいいです、はい、うん、1人1つずつアニメ出してもらって、討論してもらって、はい、本当に一番エモいやつ、まあ、まあ、なんせ世代が一緒だからね、まあ、そうだね、ただ1人を除いてねあ、静かでしょ世代は一緒だよ、世代はほぼ一緒だよ年が違うだけだよね、多分世代はね、いや、俺とお前らで変わることそうないからね、年だけだから違う、世代は一緒だよ、飛行機ぐらいですからねあ、俺だけ倍額払って北海道行きましたからねあ、そうか、そうじゃん、そうじゃん、そうじゃん、そういえばそうだよ、変わらない、あ、確かにね、もうそれだけですから、皆さんにも考えてきてもらってますので、はい、発表して、はい、熱弁してください。はい、OK です。自信なさそうな人が、まあ結構僕あの、まあよく魔界とか言われて、そうだね、お前18歳まで地球になかったから、そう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 、まあ普段からこんな感じなんであの、僕からいきます。はい、はい、僕が懐かしいと思ってるアニメは、はい、バン、あたしんちということでね、はい、予想通りのリアクションでございます。だいぶ緩いっすね、もうそんなもんじゃない、俺が待ち望んでるから、そうですね、みんなもそうだと、もっと深くいってると思う、あ、だってアニメの話してる時、俺だってあんまよくわかんない話してるもんね歌は絶対懐かしいだろう、あ、まあそうだね、聞いてきてあたしんち、聞いて聞いてあたしんち、あよっしょあよっしょ、見て夕焼けきれい、きれい、明日も晴れる、はい、オープニングのがエモくない、うん、こんにちは、そうそう、ありがとう、さよなら、また会いましょう、打ってつけろ、打ってつけろ、お前らがやられた尺は35秒って言う、35秒ちょうど今35秒、限られた尺、ありがとうございます、マジで、もうねえんだよ、その尺、それもねえか、顔もマジだから、目がマジだから、マジだから、マジだから、目がガチだから、じゃあ私、私はもう、はい、メジャーの少年編、懐かしいよ、懐かしいよ、今でも見るやつ、そう、マジで、なんなら、だって去年見たし、俺これ変な話、これ、あと新次より弱いぞ、ははははは、弱い、これ以下だよ、じゃあ俺いきますわ、はい、コロッケ、コロッケ、うわー、すげえ、あ、でもコロッケ俺も見てた、え、余裕でコロッケでしょ、だってゲームもやってた、俺も見てた、コロッケ2、闇の魔術、ケツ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 、コロッケでしょ、もうワンオンエイトマシンガンで一発です、あーうーのうーのうーのこれでしょ、プリンプリンのうんこ全部これでキャットマスだ、アンチョビとアンチョビとも見たからね、懐かしい、超知ってるかな、晴れのちくん、あ、知らんわ、分かんない、知らんわ、分かんねえ、ごめん、分かんねえ、俺も全然分かんねえ、分からん、え、俺魔界にいた、別の魔界にいた、別のパラレルワールド、パラレルワールド、俺はね、こんぐらい深いやつで、なんか2、3人、うわっなってくる感じかと思った。あー、それ攻めすぎた。攻めすぎたね。そうだ、俺、覚えるよ。知らないわ、ちょっと。上すぎちゃった。ちょっと覚えすぎた。内容はね、よくわかんないんすよ。わかんない、よくわかんない。わかんねえんだよ。よく覚えてないんですよ。あの2人の女の子が主人公ってことでしょ。いや、俺それもすらもよくわかんない。そうだ、ただ、多分前後に見たいアニメがあって、毎回間で見ちゃってるみたいな。あー、そういうパターン。あるんすよ、いや俺もあった、俺もあった、俺もあった、いや、もう一回やろう、もう一回、もう一周しよう、これは俺もある、そうですね、これはこのままいけばもうコロッケ優勝なんで、コロッケ強すぎでしょ、コロッケ強い、マジ強い、私から俺はこれかな、はい、もうね、むちゃくちゃ子供の頃、ほんと幼稚園児ぐらいで見てたやつ、はい、たこ焼きマントマン、あーね、そうだね、おー、意外と俺が審査員になったらもう即優勝、あー、マジか、俺もエモいわ、これはエモいんすよ、これはエモい、これね、わかんないでしょ、たこ焼きマントマン、それその前がいいから、なんだっけ、たこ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 、あーあるね、あるある、あそこがね、すげえ頭平和
話になるんですよ。これ内容覚えてないけど。内容覚えてない。わかんない内容。それはそういう感じだったの。それぐらい、それが晴れの地獄だ。それぐらいのものだ。そういうのを欲しかったの。なるほど。なるほどね。だからメジャーとかだとちょっと浅すぎる。ああ。こじこじ。知らないなぁ。こじこじ。あ、こじこじしてるのかな。もう一個上じゃない。ああ。ああ。そうそう、俺も知らない。こじこじって言うんだ。こじこじ。あ、そうだね。一個。1個か2個も高いね、世代的に。そうそうそう、世代がね、スカパー、スカパー家に入ってて、親と俺らの間だ。そうそう、ちなみに俺のお母さんの待ち受けこれだから。ガチ見る見る見る。それ前も言ってたから。背景の、背景の小島だからでしょ。そこじこじ。そうそうそう、そういうとこも俺は欲しかった。そういうレベル、そういう深さ。すごいね。でも絵見てギリ思い出すってなかなか。まあそう、いいとこだと。ありがとうございます。僕マカ行ったんで僕行ってきます。これ本当に知ってる人は知ってる。はい。で超エモい。はい。本当にね、こちらポピーザパフォーマー。全然知らない。知らねえよ。マカいじゃねえか。俺小さい時アニマックスばっか見てて。そうだから俺も。だからそうだよね。だから父ちゃんとかが見てたやつなんじゃない。父ちゃんとかと好きなアニメを見せたじゃん。父ちゃん、父ちゃんとかじゃなくて、父ちゃんがお金持ちだったから、いろんな、やばい、それだけ積み隠さないスタイルだから。安心して、金持ってるだけ。あ、見てた見てた。でもあ、いなっそ、いなっそ、アニマックス見てましたか。まあ、見てましたけど、俺一つしか見てなかった。あんま見てなかった。見てなかった。見てない、見てない。俺はキッズステーションから。そう、キッズステーションから。そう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 、それで超面白くて、これさ、あれじゃん、あのトラウマになるアニメとかに出てくるやつ。そう、へえ、そう、トラウマになる、見てて。これマジで猟奇的だよ。そう、なんかめっちゃサイコパスみたいな。本当にサイコパスだよ、これ。作ったっぽいアニメで、その頃からこれ見たせいで。あ、そういうことだ。そうだね、納得いった。なるほどね。パフォーマーのパの丸ね、これハートの丸ね。あー、かわいいね。ハートバッテリーパスせーねー、せーねー。それは意識すぎる。いいね、かわいいサイコパス。僕はこれなんですよ、クラッシュギア。いいとこ攻めてくるね。クラッシュギア、どうだよ。その変なマシーンをこうシュートみたいにして、こうマシン同士でこう戦うやつ。車のやつね。そう、車っつうか、そう、なんか車のスポーツなんていうかね、 F1 みたいな。そうそう、だから前に武器つけて、武器でこう戦ってくる。ゾイドみたいな。ゾイド懐かしい。ゾイドの仲間的な感じでは。歌もいいですね、このオープニングの歌も。この曲ダメだ。ボーボーボーまあダメです。ダメだよね。ああ、もう全部だな。尺ほぼないよ。まあ、ほぼほぼ、そうだね。わからん。自信満々、辰樹さんです。なんかめっちゃ自信あるけど。何何エモいの来るよ、これ。ヌーベー地獄先生。地獄先生、ヌーベー知ってるよ、知ってるけど。世代が上すぎる。たぶん、こじこじのさらに上。そうそう、これよりもさらに。え、でも見てなかった。見てない。ドラマのイメージしかない。でも俺は、そう、ドラマは見た。ドラマは…再放送やってたじゃん。最終的にはこういう順だ。俺ヌーベーで思い出したわ、1位の作品。ヌーベーではこういうの。全然こっちではある。こうではある。こう。だからこっち地上波じゃん。こっちあのなんか CS みたいなわけだ。全然違うとこにある。続けてじゃあ。ああ、とりあえず…とりあえずじゃあ良かった。じゃあコロッケの人はじゃあここら辺させてもらって、はいはいはい、たこ焼きマンマンネタはここで。はいはい、それがいます。いや、ないナイスナイス。それではナンバーワンエモい作品、せーの、コロッケ。ゴーイコロッケー。じゃあコロッケ、お前今日いらないんじゃない。表現させられやばくないか。コロッケ知らない。俺知らない。え、知らないんだ。ごめん、わかんない。お前名前はやばい。名前は知ってるけど、もちろんそれはやばい。名前は知ってるけど全然痛かった。いただきか知らないの。いただきか知らないの。いただきか。全然遊んでるもんね。いただきマンモスって言ったことない。ない。マンモスの牙ってやったことない。ない。気持ち悪い。バーグあるあるある。ピロシキの必殺技マンモスの牙。いや、マジで。ピロシキやばい。ここだけもしかしたら戦えるやつ。大丈夫、魔界じゃない。いや、今度は地上。乱入、乱入、乱入。あのね、メダロ。あ、知ってますよ。僕は知ってます、メダロ。まあ、知ってるって知ってるけど、見てなかった。ちょっと、もう分からん、わかんないの、メダロ。知らないやつが多すぎんだよね。そうだね。メジャーもエモいね。いいよ、もう。メジャー。もうやめてくれ。売るなって伝わらないんだよ。使ってくれ。ちょっとぐらい。ということで、はい。大体25歳が選ぶ、エモいアニメはコロッケということで。はい。まあまあまあ。いや、コロッケでしょ。いや、いろいろ話せよ。
同世代の方いましたらちょっとね、エモいアニメちょっとコメントにお願いします。お願いします。エモかったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それでは次のバイバイでお会いしましょう。バイバイでお会いしましょう。バイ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 。